11月27日12時58分名古屋港西部ですが、おとつい来て、満潮2時間ぐらい前に来て一通りやって全く当たりがないんで、ルアーやって、ルアーも当たりなかったんだけど、でも夕方間際に1枚釣れて、コチ1枚釣れて50センチぐらいの、今日もちょっと上げ潮の間ルアーやって、で落とし込みやろうかと思ってきたんだけど、なんとスピニングリールを忘れてきちゃって、でまだ今満潮3時間前ですけど落とし込み始めましたけど、なんかおとついトシさんが落とし込みでずっとやっとって、最初は取らなかったけど、満潮潮止まりから当たり始めて、チビ中心らしいけど40センチオーバーが、3枚ぐらい混じって11枚釣ったっていう話というか、11枚釣ったみたいで、ちょっと気になって今日来てみましたけど、一人で。昨日と僕はちょっと用事なんで行かなかったんだけど、トシさん木の裏で、8枚かな、多分チビだと思うけど8枚釣れたみたいで、昨日はちょっと北風吹いたんでいいかなと思ったけど、やっぱり木の裏のが透けとるんで、影がなくなったら当たらないみたいですね。今日は風がないけど、一応ここ昼からずっと影なんで、影と、木の裏に比べたら濁りあるんで、ただやっぱ上げ止まりぐらいまで当たらなかったっていう話なんで、ちょっと厳しいかもですね。今日のショート、同業者が多分来ないんでのんびり見てくれ。犬飼さん来てましたけど頑張ります。
フルではないけど搭載ではないか。やばいやつだな。いやつだなこれ。搭載かよ。それではないな。バカ野郎だな。切れたわよ。なんだ。
名前ぐらいかな。いまいちですかね。ちょっと帰るまで間があるんで、ワームの落とし込みをやろうと思います。落とし込み竿のまんまで、ハリス 1.5 号を結んで、やっと2匹目だな。今日厳しいね。今日厳しいのか。11月だから厳しいのか分からんけど。